暑くて夏バテしてませんか？そこで今回は夏バテを解消できて、しかも痩せる美味しいドリンクをお伝えしていきたいと思います。このチャンネルでは腸活を通じて健康的で綺麗に痩せるための情報をお届けしております。ぜひチャンネル登録していただきまして、お役立てくださいますともとっても嬉しいです。また詳細欄 LINE のリンクから痩せる4つのプレゼントを無料で差し上げておりますので、ぜひお受け取りくださいね。それでは早速1つ目の項目です。なぜこのドリンクを飲むと夏バテが解消できて、しかも痩せることができるのかっていう、その痩せる大切なポイントについてお伝えしていきます。はい、ポイントはね、4つあるんですよ。1つ目は、このドリンクを飲まれますと、あなたの腸内環境がきれいに整って、痩せ菌と呼ばれるその善玉菌たちがですね、元気で働いてくれるようになるから、根本的に痩せ体質へと生まれ変わることができるんです。2つ目です。血糖値の急上昇を抑えてくれます。これ大事ですよね。やはりお食事をしますと血糖値がどうしても上がります。でその時に上がりっぱなしだと、その間脂肪がどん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 溜め込んでしまうわけなんですけれども、このドリンクを飲むと、その血糖値の急上昇をぐーっとね、緩やかにしてくれますから、結果脂肪を溜め込みにくくしてくれるというね、優れたドリンクになるんですよね。3つ目です。脂肪燃焼効果が高いです。これも大事ですよね。やはり脂肪をどんどん燃やしてもらわないと痩せないわけです。そして4つ目、弱アルカリ性の飲み物だからということで、これすごくポイントなんですけれども、ちょっと詳しくね、補足でお伝えしていきますね。この弱アルカリ性であることというのがすごくね、痩せるポイントになってくるんですね。やはり食事をしてしまいますと、やっぱり酸性に傾くわけですよね、体液が。そうするといろんな臓器のパフォーマンスが落ちてしまって、まあ、代謝が落ちてしまったり、本来の働きができなくなってしまって、まあ、病気になったり太ったり、まあ、そういったこう悪いことがね、出やすくなってしまうわけですよね。なので私たちのそのお体の中というのはですね、弱アルカリ性に保たれている時が一番パフォーマンスが上がるわけです。あのスポーツ選手もそうですよね。やっぱりパフォーマンスを上げるために環境を整えるわけですから、それと同じように私たちもしっかりとそのクエン酸、まあ、要はね、酸っぱいものです。酸っぱい食べ物、そこにはやはり酸性成分から体内に入れたらアルカリ性になって、体内が弱アルカリ性と傾いてくれると、まずね、脂質代謝がアップする、まあ、要はこう脂肪を燃やす力がね、アップするわけですよね。そこを味方につけましょうねってお話になるんです。そしてプラスミネラルを吸収する力もアップしますから、もうどれだけねパフォーマンスを上げて、まあ、活躍できるかっていうことですよね、まあ、臓器たちがプレイヤーなわけです。では2つ目の項目です。このドリンクを作る時の材料が持つそれぞれのダイエット効果について簡単にねお伝えしていきます。今回はなんとですね、梅干し使います。こちらもちろんね、無添加にしてくださいね。もう本当にあの梅と食塩だけみたいな、田舎のねおばあちゃんたちが作ってくれるような、もう本当にあの人工甘味料とか余計なものが添加されていないものをぜひ使ってくださいね。でこの梅干しってすごいんですよ。脂肪燃焼効果もありますし、代謝を上げてくれます、まあ、その結果脂肪を燃やしてくれるってことになるんですけれども、あとこのクエン酸効果で、先ほどお伝えしました弱アルカリ性へとあなたのお体を導いてくれる、もうこっちよって、痩せる方はこっちでしょってね、まあ、引っ張ってくれてるわけですよね。はい、そして今回はね、飲みやすくするためにちょっとね、蜂蜜もご準備してみました。でもちろんね、私ね先生酸っぱいもの大好きで、も全然甘みなんかねいらないんですって方は入れなくてもいいんですけども、やはりねちょっと飲みやすくするために、例えばここで白砂糖なんて入れたらダメですよ。もう太るもとですからね、必ずやはりそういった栄養がそぎ落とされてしまった甘みよりも、やはり天然の甘みですよね。なのでここも蜂蜜も無添加の良いものを選んでくださいね。できれば国産の方が加熱処理をしていないので、栄養価も高いまま使えると思います。でまず蜂蜜ってすごいんですよ。もちろんね、取りすぎてはカロリーオーバーでね太っちゃいますけれど もうこの量であればもう適量です。脂肪燃焼効果がある蜂蜜、そしてまた腸内環境を整える、要するに腸内のその細菌のバランスを整える
役をしてくれるのが今度はやっぱりオリゴ糖になるんですよね。オリゴ糖もちゃんと入ってる。そしてポリフェノール効果でさらに脂肪燃焼効果も上がりますし、なんといっても栄養価が高いんですよ。もうこれはね大事です。痩せるためには栄養不足になっていてはダメです。なのでしっかりと栄養が取れているからこそ痩せるホルモンを作ることができる、まあ、材料ですよね。なので痩せるホルモンの材料がないのに、まあ、例えて言うならお料理も材料買わないと作れないじゃないですか。それと一緒なのでしっかりとここでね甘味料が蜂蜜を取ることでなんと栄養も一緒にバランスよく取れてしまうんですよっていうお話です。はい、そして今回はですね、まあ、この暑い季節に美味しいねちょっと炭酸水使ってみました。ここもポイントです。甘かったり香料が入ってたりはダメですよ。もう無糖の完全な炭酸水選んでください。しかもこの無糖の炭酸水が天然水使ってますっていう炭酸水だとより効果がいいと思うんですよね。でこの炭酸水すごくて、あのこの炭酸の刺激がですね腸の蠕動運動を活発にしてくれますから、まあ、要はその腸が元気になってくれる飲み物なんですよね。そして炭酸がその体内に入ることで炭酸ガスですから、そのうわ入ってきたっていうことで、ね、わーっともう血流が良くなってね消費エネルギーがなんとアップしますし、まあ、デトックス効果も高いので疲労回復効果もあるからですね、夏バテ防止にも丸ということになります。そして嬉しいのはこのカロリーゼロですよね。これ大事ですよね。やっぱりどんなに良いものもカロリーオーバーすれば太りますよ。いかにね腸活メニューで体にいい腸が元気になると思っていても、なんといっても使った量よりも入れた量が多ければそれは太りますよねってお話なので、ここでカロリーゼロをしっかりとね使うことでさらに痩せ効果をアップさせるレシピになっています。ではいよいよ3つ目の項目です。どのようにその痩せるドリンク作れば良いのでしょうかということで、今回はこの項目では材料と作り方と飲む注意点についてお伝えして終わっていきたいと思います。まずね梅サイダーと名付けました。こちら材料1人分です。使うのはとにかく無添加の梅干しの、まあ、できればね大きいサイズがね飲み応えがあっていいと思います。であとは蜂蜜も無添加のもの大さじ1、そして無糖の炭酸水を 200ml、まあ、コップ1杯分ですね用意されてください。ではここから作り方です。1つ目です。グラスにその梅干しと蜂蜜を入れて、よくねあのここで種入りでもまあいいんですけども、まあ、種を取っておいた方がより飲みやすいと思います。で蜂蜜もね溶けやすいように私はちょっと軽くレンジでちょっと温めてトロトロとねシロップ系ぐらいまで戻して使ってます。2つ目です。でそのグラスに入った梅干しと蜂蜜をですね、まあ、梅干しをこうフォークで潰しながら、まあ、練り梅みたいな感じで、もう蜂蜜梅食べるだけでもね美味しいと思うんですけれども、そこはね我慢です。ドリンクにする材料ですからね、まあ、練り練りと練っていただいて、で最後3つ目、グラスに最後無糖の炭酸水を入れて軽くかき混ぜたらもう OK で、この炭酸水もまあね冷たい方が美味しいだろうなとは思うんですけども、まあ、ちょっとキンキンに冷やしてそこに氷なんて入れてしまうと腸が一気に冷えてしまって代謝が落ちて太ってしまうドリンクに変わってしまいますから、まあ、私なんかは慣れてますからもう本当常温でね飲むんですよ。まあ、せめて、まあ、冷やしてたとしても作った後ちょっとねあの常温になるまで、まあ、そのボトルのままでもねちょっと放っておくと言いますか、まあ、軽く冷やしたのぐらいだったら私飲むんですけども、まあ、ちょっと冷えたなと思ったらすぐ白湯飲んだりとかね、もうすぐに腸を温めるリセットをあの日頃からね工夫してるんですよ。私だってね冷たいもの飲みますよ。だってね美味しいですもんね。特に暑い季節はやっぱりちょっと飲みたいなって思うから飲みます。でも放っておかないってことですね。飲んだ後はちょっと温かいお茶湯とかレモン茶湯とか、要はホットケロノンカフェインのティー、あのお茶とかですね、そういったものを入れることでもうさっとね冷えた腸をリセットするように心がけてますから、ぜひご一緒にね腸は温めるというのが痩せるということに直結してますから工夫してみてくださいね。はい、そして最後に注意点ですけれども、あの炭酸水を今回使ってますからちょっとね気をつけていただきたい飲み方があるんですよね。もちろんあの無糖で無添加のものを使いましょうというのはもう前提なんですけれども、あの1回あたり100か 200ml を、まあ、数回に分けてですね一気にその先ほどの分量の倍ぐらい作ってガブガブとか
500いくぞとかね、それ飲みすぎですからね、気をつけましょうね。まずはポイントは数回に分けて、できれば食前の30分頃に、胃に負担をかけないようにされたら良いと思います。であとは例えばこの梅サイダーですね、いかにこう痩せる効果があるとはいえ、それだけ飲んで痩せようっていうのはね、それはもう腸にとってね負担ですよね。やはり日頃のお食事の見直しが大事ですよ。いくら梅サイダー飲んでもね、日頃のお食事が甘いものとか添加物とか脂っこいものばっかり食べてて、それをこの梅サイダーだけでリセットするというのは無茶です。やはりそういった部分をしっかりとリセットしながらも、プラスこの梅サイダーを使って相乗効果でですね、もう本当この夏にはね、まだ諦めないでくださいね。健康的で痩せるぞっていうその目標をね、高く持っていただきたいなと思います。その時にこの梅サイダーぜひご活用くださったらですね、とっても嬉しいです。それでは最後までご視聴していただきましてありがとうございました。